こんにちは、黒田和之です。今日もご視聴ありがとうございます。今日はですね、ターム B、ターム A を使ったので、今日は B と C を使いますね。2つ、これを使って、演奏していきたいと思います。だんだんボキャブラリーを増やす感じですね。ターム B と C は僕は1つ、まあ、表拍が4つ以上続く場合は、裏拍をバスドラムで演奏するというのが、僕は自分の中での、まあ、ルールにしているというか、実際にね、アメリカのワークショップとか行っても、ドラムソロ叩くと、みんなやっぱりね、アメリカ人でも。まあ、こういうドラムソロする人は、別に普通にいっぱいいるんですよ。で、ちゃんとワークショップに行くと、なんかその、そんな風に、don't play、ディンガディンガって言うんですよ。ディンガディンガディンガってプレイするとすごく格好が悪いから、相当クールじゃないからね。だからもっといろいろこうやり方があってねっていう説明をするんですね。これサックスの人でもドラムの人でもそうで、やっぱりその感覚だけだとどうしてもこうそういう風になってしまうみたいな感じがあって、やっぱりもっとクールに喋るにはどうすればいいかっていうやっぱ方法論を教えてくれるんですね。で、ディンガディンガになりがちなのはこの8分音符がこう4つ以上続くとディッカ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 、日本でも盆踊りみたいになっちゃうじゃないですか。なので4つ続くときは4つ目のところの裏拍の方をバスドラムです。でこれここにハイハット書いてあるでしょ、ここにハイハット書いてあるから、これでもう基礎練習としてはもうハイハット踏んでA の時にも、ターム A の時もお話したかな。タカタドドドド。まあ、ここ、まあ、クロスしていくの音変えて、早い時は右左見てもいいし、もう全部右手で、両手でも。ブレーキとかもよく使うフレーズですよね。こういうの多分マックス・ローチがやったんじゃないかなって僕は思ってるんです。ケニー・クラクだっていう人もいますけど、こういうドラムソロでやってるのはマックス・ローチが先のような気がします。パーカーが大好きだったので、パーカーのフレーズをドラムで演奏したとするとっていうので、いろいろやってるうちにこれが定着してるんだと思うんですね。だから、本当にマックス・ローチこの辺のフレーズをすごくよく使います。で、これタムに移動するタイミングがまた絶妙に本当に歌っぽくていいんですけど、勉強違いがあると思います。で、これを変形させると、これは5ストロークロールに、なので、これロイ・ヘインズとかもよく使うけど、まあフィリーとかもよく聞くじゃないですか。これフィリーの場合は両手同時にこうバズにしてるらしいんです。要はタタタのトゥーラ、トゥーラにしてる。まあこれ、僕の場合はまあ5で、っていう風にするんです。で、5ストロークで分割にしてるっていうことね、この。このタタを、この、要は16分音符4つに、分割してる感じ。で、こう、押さえつけね。これ今の押さえつけ。で、5ストロークの時も右右左、ここでもう押さえつけて叩く。でないと、なんかタタタとブラッになるので、まあこれはやりたければいいんですけど、基本は、最後押さえつけて上から叩く。みたいなイメージですね。で、押さえつけの場合これシンコペーションブックで、こういう感じで演奏してもらうと、練習してもらうとフィリっぽいドラムソロが簡単にできるかなっていう感じですね。で、これまあ僕がいっぱいコピーしてて、やっぱマックスローチもこれすごいひっくり返したパターン多いですね。あと、トニーとかはここハイハットにして、トニーとか多分ポール・モチアンがよくやるんですね。まあ、ロイ・ヘインズがやり始めたという話を大阪さんから聞いたんですけど、そのロイ・ヘインズ自体がバスドラを変えなくてライブやってたから、バスドラの部分を全部ハイハットでやってたらすごく斬新な組み合わせになったと。トニーはそれをずっと見に来てたから、俺のライブを見に来てたからトニーはそれを真似しだしたんだって言ってたんですが、まあ、この頃ちょうどね、皆さん知ってるかもしれない、法英コーディネーションっていう本があるんですよ。で、それがもうまさにバスドラとハイハットを入れ替えたようなフレーズがいっぱい出てくるんですけど、なんかこれが出始めた頃なんじゃないかなみたいな、ちょうど1950年代中盤からあたりぐらいからこういうことやる人すごい増えましたね。で、これひっくり返すパターン、まあ、これハイハットに変えたりしても構わないんですが、ひっくり返すとタドタタ
だから、タバタブデビデデデデデタタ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 これだとどうしてもディンガディンガに聞こえちゃうじゃないですか。だからタカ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 のダブリブデブディブディだ。裏側を飲む。で、これ前回もお話ししてるんですけど、これ表拍バソにするとリズムに聞こえちゃうんですよ。なので、基本裏拍をバスドラっていう風に、まあもちろんうまくやれば、表に入ってもかっこいいところもあるんですけど、表拍にやると、リズムパターンに聞こえちゃうんですね。なので、メロディーに聞こえさせるためには、基本僕メロディーとリズムは強度正反対の位置にいると僕は思ってるんで、逆なんですよ。リズムがバスドラが表で、メロディーはバスドラが裏側になるとメロディーに聞こえやすいってことですね。まあ、大まかに言うとですよ。もちろん、細かい、別の、理論とかいっぱいあるんですけど、基本的には大まかにそう考えてもらえばいいんじゃないかなと思って。B、C ともに、裏がバスドラムなので、その後、休符でも大丈夫ってことは、まあ、ターム A と一緒ですね。なので、これとりあえず歌って、しばらく休符にすれば、それはそれでハイハットを踏んでればかっこいいので、なので、こういう感じで使ってもらえばいいかな。ターム C に関しては、これですね。ちょうど、このハイハットがですね、ここの位置に来るので、ワン、ツー、スこれね、休符しれて。でやると、これだけでかなりジャズっぽいドラムソロができるんではないかな。要は、3連符を使うよりも、まず、8分音符でしっかりメロディーが歌えるってことがすごい大事なんですね。他の人のソロ聴いてもらうとわかるんですけど、基本的に3連符っていうのは装飾音符です。こう、駆け上がっていくときに使うだけで、3連符をベースにしたアドリブっていうのは、よっぽど燃え上がったときしか使わないです。もう、どんなアドリブ聴いてもらっても、みんな8分音符の羅列で演奏します。ドラムは簡単にこうロールで叩けちゃうからみんな叩いちゃうし、まあそれは残響音としてとか長い音符があまりこう演奏できないからそれとして演奏する分にはいいんですけど、基本その装飾音符ばっかりのドラムソロになってる人が非常に多いんですね。でこれ昔カストラートって映画見たら、まあオペラ歌手になるためにこう男性の大事なものをこう切り落としてしまうっていう、そういう昔オペラ歌手がいたんですけど、それお兄さんが作曲家でお兄さんの曲を歌ってるんだけど、ほんですごい超絶技巧で歌ってて、ものすごくこうその時こう一世を風靡するんですけど、その時にヘンデルが俺の曲を歌いなさいっていう話をしてた時に、要はお兄ちゃんの曲は装飾音符ばっかりで作られてる、きらびやかで受けはするけど装飾音符を取り払ったら何も残らない、そういう話をねするシーンがあるんですよ。ああなるほどなと思って、ヘンデルとかはやっぱりその単純なメロディーで装飾も全然なきらびやくじゃないけど心に残るっていう、これがすごく大事で、自分の頭の中に浮かんだこの8分音符ダブディダダブッディラとかそういうフレーズをドラムに置き換えて表現してるっていう、それに対してトゥルルルブディブダブとかダブディグデデグデデグデデデとか、こういわゆるそれをこうスピード感アップさせるためにこう装飾音符つけるのは構わないんですよっていう話ですね。なので、しっかりメロディーを歌う、じゃあメロディー歌うってどうすればいいかって言ったら、ちゃんと書いたりして歌う練習しないと無理ですね。カラオケボックス行ってミスチルの曲歌ってよって言われても一曲も知らんかったら歌えないじゃないですか。いやただ歌えばいいだけだよってみんな言うんですけど、歌う練習しないと歌えないですね。なので歌う練習っていうのは何かというと、シンプルなものでちゃんとメロディーを歌ってちゃんと頭の中でメロディーを浮かべてやるってことですね。手癖だけで何も考えずにバーってやってたら音が出てるみたいな演奏にならないようにしましょうということでございました。というわけで、演奏例とはですね、まずは、全部 A トレーンのコード進行で、1段目は B だけ使ってます。たまにちょっと変なの入れてるかもしれないけど、基本 B だけで演奏してます。で、2個目は C だけで演奏します。で、前回の復習ね、ターム A、タドンっていうのと、タドン、タタドン、タっていうのと、タドンっていうのと、タドン、タ、あと、タッチャーンとか、タドン、タドンとか、タタタドンとか、っていう具合に、まあ、応用をしたりとか、A、B、C、今日のターム B と今日の C と、A と組み合わせて応用で使ってみてますが、基本この3つの、ボキャブラリーしか使ってないです。それだけでこんだけ歌えるようになるので、
まあ、皆さんそうドラムソロっていうとこの話の紹介をするとこれはいいからもっとドラムソロできるようにさせてって言うんですけど、むしろこっちができればもう他に何もいらないって思うぐらい、これでドラムソロ全部できちゃいます。で結局パターン一緒になっちゃうじゃんって言うんですけど、それって僕頭の中にメロディーを浮かんでたら多分音量の変化が使うんですね。多分そうするとなんかこう音程が、僕の他の YouTube でやってますが、ドゥバルダブダダダダっていうのもこの音量の違いでこうアクセントがつくんですよ。そうするとちゃんとメロディーっぽく聞こえるんですね。それと一緒でやっぱりこうシンプルなフレーズだと強弱がしっかりこう集中してできるんで、そうすると自分のメロディーに合うように全部フォルテで叩かない、まずは、メゾフォルテとかメゾピアノでスタートしてみて、そうすると幅がいっぱいできますから。だいたい皆さんこうねロック系から来た人ってみんな全部このフォルテッシモからいっちゃうんですね。じゃなくてまあその高さを、30度ぐらいこっから始めてください。よはこんにちはぐらいの感じで、どうも、昨日何あったみたいな、おはようがみたいな感じでスタートするとこの後テンション続かないでしょ。だからこんにちはみたいな、おはようっていう、これはもう本当ベニーグリーンのワークショップ取った時にすごい言われましたね。最初からテンション高すぎだ、おはよう朝おはようって言って、おはようって言って、昨日どうだったって、昨日テレビ番組いいのあったよねみたいな感じで喋ってるのに、おら今日も楽しく行くぜって言ってると弾くじゃんみたいな、そういう演奏をする人が多いって話をすごくしてましたね。なので、音量とか表情とかに注意してパターンを増やすんではなくて、パターンを一つにしておいていかにこう表現力をつけていくかっていうところをいろいろやってみてください。ジャズにすごくマッチすると思います。良い役者さんっていうのはボキャブラリーがたくさんあるわけじゃないんですよ。良い役者さんっていうのはありがとうとかさよならって言葉は何千種類も使い分けれるわけですよ。だから人がこのタイミングで、あ、その声色で言うんだ、グッてきてやられちゃうわけですよ。で、そのいろんな知的な感じの人でもこう組み立てていって最後にそっという言葉、コルトレーンなんかもそうですけど、こうものすごく難しく組み立てて一番最後に言いたい言葉、一番シンプルなフレーズだったりするんですね。なのでやっぱりこうシンプルなフレーズに自信があるから他のものが足せるわけで、自信が なくてこう難しいフレーズばかりを繰り出してしまうと結局最終的には相手にはあまり伝わらず、自分もなんかこう何をしていいか分かんない感じになってしまうんではないかなっていう感じがします。意外となんか、こういうシンプルなものだけでやってみようとすると、そういうのってあこういうことかってすぐ分かると思うので、ぜひトライしてみてください。それでは、最後に全部この、演奏例をね、この ABC 組み合わせ応用っていうのはこの下の段ね、1個目は B の B、 1個目は C の B で、どんどんテンポ上がっていって全部のテンポでやってるので、いろいろ見てみて、あこういうことかって分かってもらえばいいかなと思います。本日は以上になります。今日も最後までご視聴ありがとうございました。
Kate.